従者のみんなに預かってもらってるんだろう。ご主人様。悪かったな、お前のご主人様を巻き込んじまって。ちゃんとお前のご主人様を守ったぞ。ありがとうございます。はい、ただいまです。おう、ありがとな。キフェルで出会った猫で、ヒューゴって言います。俺から離れようとしないから連れて帰ってきました。おや、まあ、いろいろ複雑な事情があって心に傷を負ってるんです。俺の相棒なので、これからよろしくお願いします。わーい。可愛がってくれよな。よろしくお願いします。なあ、久しぶりに秘密の場所に行かねえか。お前とこうして二人きりになれたのも久しぶりな気がするな。紅茶ぐらいこれからもいつでも入れてやるよ。王族とか関係ないからな。俺はあんま腹減ってないから。
そこまで言われると気になるな。うん、うまい。何を驚いてんだよ。照れる必要ないだろ。お前は俺の婚約者なんだし。それはこっちのセリフだ。最初に俺と生きることを選んでくれたのはお前の方だからな。甘い。そうかや。おう、とは。平気か？問題ない。それから来てくれてありがとな。ああ、ナイト。言われなくても。まだ言ってないけど、気づかれてるみたいだな。ああ、当然だろ。俺はお前を幸せにするし、
お前は俺のことを幸せにしてくれる。ま、今でも十分幸せだけどな。フィルでいろんなことを思い出した。辛いことばかりだった。確かに苦しかった。一人だったら乗り越えられたかわからない。でもお前がいたから。すぐに一つになりたい。でも先にあれを。お前に渡したいものがあるんだ。指輪だ。シンプルな方がお前の綺麗な指に似合うと思ったから。お前以外に誰がいるんだよ。いわゆるサプライズってやつだからな。なんだよ、悪いかよ。サプライズ成功だな。よかった、ぴったりだ。
今初めてキフェルで生まれたことを誇りに思う。愛してる。こうして触れ合っていると、ぬくもりも鼓動も全部感じられて、それがすごく愛おしい。お前を抱きたい。いいか、熱い。好きだ、お前のこと一生守るって誓うから。もう過去なんて怖くない。俺は俺であり続けていいし、そんな俺を必要としてくれてる。辛い思い出も一緒に乗り越えてくれたお前となら、きっと